私に配慮してくしゃみ魚になってる夫可愛すぎるだろう。おわ、びっくりした。ごめんごめん。ごめん、もうちょい控えめにできる？わしちょっと大きい音苦手なのよ。悪い。気をつけるわ。ごめんね。フィッシュフィッシュ？今フィッシュって言った？くしゃみ控えめにしようとしてフィッシュって言った？私に配慮してくしゃみ魚になってる夫可愛すぎるだろう。今フィッシュって言いました？何？言ってないよ。何のこと？ほんと、フィッシュに聞こえたよ。フィッシュ。いや、今のは完全に言ってるじゃん。フィッシュ。大丈夫？あれからしばらく夫は魚くしゃみにハマっている。フィッシュ。もしかして魚くしゃみってそういうこと？絶対違う。うずく。